この時計の2度目の電池交換。一度やっているのでなんとなく覚えています。時計の溝3箇所に当てて回すだけ。すぐに終わると思いましたが、なかなか回りません。一度開けてるし、簡単だと思ったのですが。滑ってしまうので、これで固定してみようとしましたが、時計が大きくて入りませんでした。持ち手の部分を回すと固定する部分が動きます。久しぶりなので忘れてました。もう1箇所ダイヤルを回す部分があり、これで3点ぴったりはまりそうです。しかし手強いです。ベルトが切れそうなので外しました。それでも滑ってしまいます。どうにもならないのでタオルを持ってきました。簡単に回ってしまいました。何か手を加えるのがめんどくさくて頑張ってましたが。横着しないで早く工夫すればよかった。格闘すること10分以上。始める前は速攻終わると思っていました。かなり小さい電池なのでミニドライバーで取り外して新しい電池を入れます。あとは蓋をします。ゴムパッキンがあるので挟まないようにします。ゴムパッキンをしっかり溝にはめ込みます。できました。ベルトもボロボロだったので Amazon で購入して交換しました。ベルトのサイズを1、2mm ぐらい間違えたみたいで少しゆとりがあります。自分で行うとこういうこともあります。今回かかった値段、ベルト1525円、電池224円、合計1749円。ベルトはよく見ると安そうですが、パッと見は分からず、デザインも気に入ってます。なかなかいいじゃないでしょうか。今回だいぶ安く済みました。この動画が面白かったり参考になったと思ったら、チャンネル登録やグッドボタンをよろしくお願いします。